カスミカクモカは、ドイツ民謡の旋律に、壁岩尾が日本語の歌詞を載せた昇歌。1883年に、小学昇歌として発表され、第二次世界大戦後の1947年に、勝吉尾が歌詞を大幅に改作したものが、音楽教科書に収められた。同じ旋律には、大和田武樹も歌詞を載せており、1892年に幼稚園昇歌。 小鳥の歌として発表されている。ドイツ語原始一番のギター伴奏付き歌唱。1861年出版、ウンセレ・リーデル第3版に収録された楽譜。戦律が取られた原曲は、春の訪れとして言及されることもある。小鳥たちがやってきたであり、こちらの歌詞は、アウグスト・ハインリヒ・ホフマン・フォン・ファラース・レーベンの作である。小鳥たちがやってきたは、 最もよく知られたドイツ語の春の歌、同様の一つである。歌詞は、ホフマン・フォン・ファランス・レーベンが1835年に執筆したもので、この詩は1837年に発表された。同年には、エルネスト・ハインリッヒ・レオポルト・リヒターの作曲による最初の楽曲が登場した。今日、用いられている旋律に載せられた形では、1844年に、フリューリングズ・リートとして、 ハンブルクのラウヘスハウスが出版した歌曲集によって最初に発表された。この旋律は18世紀にヌーンソー、レースイヒベークホンヒアと題された別れの歌として普及していた。その作曲家は不明である。1847年にはマリー・ナトゥシウスが編纂したフィルテック・キンダーリーダー、ホン・ホフマン・フォン・ホラース・レイブン・ナーハー・オリジナル・ウント・フォルクス。 ワイゼンミット・クレビベ・グレイトンに収録された。小鳥たちがやってきたは、この曲の別題の一つである。アレ・ボーゲル・ジント・ショーンだ。アレ・ボーゲル、アレウベルチアイン・ジンエン、ミューズ・ジン、プファイファン、ズ・ウィチェン、ティリル・アーン、フーリン・ウィル・ヌーン・アイン・マーシェ・アーン、コムト・ミット・サング・ウント・スコレイ、ビーシェン・アレ・ラスティグ・ジント、フリンク・ウント・フロ・イヒ,ヒレゲン、アムゼル、 ダローッセル、フィンクウントスターウントダイガンゼボーゲルストシャーベンション、ディルアインフロハスヤー、ローターハイルウントセゲン、ワズシェンウンスファークンドンヌーン、ネイマンビーアズヘルツェン、ビーアオホアランラスティグザイン、ラスティグビーダイフューゲライン、ヒアウントドルト、フェルドウォース、フェルディン、ジンゲン、シュプリングン、シェールツェン、すべての鳥はもうそこにいるすべての鳥、すべてなんという歌、音楽家たちだ口笛、 さえずり、鳥る今や春がやってくるのだ歌と声を連れてみんな、なんて楽しいんだろう素早く、楽しげに動き回っている。クロウタドつぐみ、アトリにムクドリそしてすべての鳥たちが幸せな年を、祈り救いと祝福を授ける鳥たちが、私たちに言っていることそれを心に持っていよう。私たちも楽しくなりたい鳥たちのように楽しく、ここかしこで、遠いところへ、どこかへ歌え、飛べ。 騒げ学府は一時的に使用不能です。この旋律については、キラキラ母子との類似性が指摘されているが、はっきりとした関係は解明されていない。壁岩は、文学御用係、お歌係を経て、お歌書に勤めた、宮中華人であったが、1881年6月から、音楽取調べ係における昇歌の歌詞選定に関わるようになっていた。 1883年に刊行された国定教科書小学小歌集第2編に霞かくもかとして掲載された壁による歌詞は幽霊な歌詞で高く評価されたとされる一方でメロディーを無視した歌詞などとも言われ戦後になってから勝吉尾によって難しい歌詞が取り除かれ子供にも理解できる優しい歌詞に改作された歌い出しの歌詞で曲名ともなっている霞角モカは 桜桜の歌詞にも見える語句である。太字車体は、勝ちによって改作された際にも残された部分である。霞角もかはたゆきかとばかり匂うその花盛り百鳥、さえも歌うなり、霞は花をへだつれとへだてぬ友ともと来てみるばかり嬉しき。ことは世にもなしかすみてそれと見えねどもなく、うぐいすに誘われつつもいつしかきぬる花のか小鳥の、歌は、いとも楽しいやにも山にも響きわたる。 ウクヒスヒバリ声を限りに、春の喜びつきせず歌ふこなた彼方に飛びかけりて、我がスクランとことロ選ぶ声美しく身軽くまして、春の喜びつきせず歌ふ。ありがとうございます。